本当じゃ。はい、先生。はい、先生。皆さん、今いっぱいですので、並んでお待ちください。特徴は、大きく2つあって、1つ目は油なんですけど、大体、とんかつ屋さんってラード使うと思うんですよ。ラード使って、そうです、そうです、旨味出すんですけど、うちフルーツ油使ってて、まあ、かなり軽い揚げ上がりになるんで、お肉のグラムが多くても、まあ、食べやすいっていうのがまず1つ。で、2つ目は、富士カツに使ってる 400g の肉の部分を厳選していて、まあ、油が多く噛んでないところを使うことによって赤身肉が多くなるんで、意外とヘルシーに食べられるっていう。なんで女性の方でも結構ペロリっすね。はい、赤富士丼です。はい、どうぞ。5択4択さんの富士でと。はのお塩ついてるんで、お届けでつけてもらいます。はい。おいらっしゃいませ。いらっしゃいませ。一番初めにやった業態がバーだったっていうのがあって、まあ、僕バーテンダーだったので、なのでカウンター多めにまず取ってるんですよね。まあ、とんかつ楽しむだけじゃなくて、ちょっとした会話を楽しむっていうお客様も多いので、通常の飲食店よりプラスアルファあと一歩っていうところを、まあ、接客面で出してるっていうのは全員共通のこだわりだと思います。